った開くことのない小説これが自分らしさとかっこつけ飾っては借り物の偉人たちの言葉をまるで自分のもののように得意げに話す人をわざ笑うでも棚にあげた自分らしさも同じようなものなのは本当は気づいてた心を今リセットして僕を手放すのは僕だ胸に強く言い聞かせた後ろ指さされても前だけを向けるような自分が信じた道なら迷わずに行けるような大丈夫